こんにちは、たです。今回は偏球5やっていきたいと思います。偏球5の特徴なんですけど、連絡がないです。で、その代わりテンションをより増して、多分これプラボール対応ってなってるんで、プラスチックボールが出てからプラスチックボール向けに開発された偏球だと思うので、まあすごい楽しみですね。では片面には偏球3貼ってあるんで、ちょっと打ち比べながらやっていこう。はい、それじゃあやっていきたいと思います。じゃまず最初、偏球3で打っていきたいと思います。次、偏球5打っていきたいと思います。3よりもボールが行ってくれてます。そんな感じする。トルガーはどうですか？そうそうそう、ほんとトルガーでもそんな感じする。3よりもやっぱグッとくる。そう、3の方が綺麗な軌道でくるんだけど、5の方が特性じゃないけど、中グラバーでさ、一球一球打つボールってちょっとブレるじゃん、ブレるっていうか、そう、うなるっていうか、うなる、なんか取りづらいボールが行きやすいじゃん、一球一球違う、質が違うというか、なんか若干それ混じってる気がする。癖玉が出やすい。そう、あー、3と5どっち打ちやすいかって言ったら、圧倒的に5が飛んでくれる。でもやっぱ受ける側からしたら癖玉が出るってことは、自分打ちやすくて癖玉出るって最高だ、最高だ、最高だ、それ最高だ。これね、フォアで言われてもこれ、ね、結構ありだもん。前陣のバックのこの感じだと、はい、分かんない、こっちは、うん、僕の打ってる感想としては、正直ボール自体そんな変わんないけど、5の方が若干硬いんですよ。なので中国ラバーっぽさがある、打球感として。どっちが使いやすいかって言われたら、バックなら前陣のチョリダラだったら3かな。あ、でもこっちの方が自然と重さ出るね。グッてきます。そうそうそう、あー、こうやって下がった時は抜群に5の方が良かった。うん、しっかり飛んでってくれる。そう、はい、以上、天球5打ってみたんですけど、結論としてはフォアならありだね。天球3と全く別の印象。天球3は前陣でチョリドラなら OK って感じだったけど、バックだと前でやる分には硬すぎる、ちょっと。まあ、これコード選べるんですけど、それでもやっぱ打球感的にバックで使うんだったら、しっかり距離取って打つ人。フォアでもしっかり同じように距離取って、しっかり一球一球溜めて打てば、まあ、結構いいボールはいくかなと。勝ちっていうこの打球感の良さっていうのはそこまでないけど、やっぱフルスイングした時はすごいいいボールが飛んでいくんで、まあ、今後使っていくかで言ったらフォアでもしかしたら使う可能性があるかなぐらい。結論としてはね、結構いいラバーでした、天球5は。で、まあ次ね、この企画続けるか続けないかは分かんないんですけど、またちょっと興味が出たラバーをね、試打してみようかなと思います。以上、参考になりましたらグッドボタン、それからチャンネル登録の方お願いします。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。より強くなりたい選手向けの無料メールマガジンも始めたので、ぜひ説明欄からチェックしてみてください。次回の動画もお楽しみに。またねー。